です。今回は私が所属するネキというガールズバンドの1ヶ月前にリリースされた Get Over 本人弾いてみたでした。この曲はすごいベースがかっこいい曲だなと個人的に思ってるんですけど、その中でも私が一番気に入ってるポイントは A メロのスラップの部分です。私はいつもレギュラーチューニングの5弦ベースで Get Over を弾いてるんですけど、一音下げチューニングをすると4弦ベースでも弾くことができるので、よろしければベーシストの皆さん、ゲットオーバーカバーやってみてください。それでは今回もご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタン、コメントをお待ちしております。かなでした。バイバーイ。